はい、今回もやってまいりました大衆演劇 YouTuber 不動大和のチャンネルでございます。今回も、日常の様子、踊り、またお芝居、そしてプライベート映像を皆様には見ていただきます。どうぞ最後まで楽しんでいってください。チャンネル登録お願いします。いえー絶対言えんからね、そんなこと。後半のプライベート映像ではですね、僕がなんとご飯を食べに行った帰り道、締め出しを食らってしまって中に入れないという緊急事態も発生いたしました。最後まで絶対見ていってください。よければチャンネル登録よろしくお願いします。ビビー、ワッチアウトナウ。ビビー、ワッチアウトナウ。ワッチアウト。I'm going up. I'm a man on a mission with no misses, and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. Watch out now. Cause baby, I feel real good, and I wish I would. Watch out now. It's gotta be against the law to look this damn good, baby. Watch out now. Everybody, watch out. Last call for some alcohol. And don't forget to tip. The sun went down, but we still relit. The band's still going, playing all the hits. I guess I'm now too legit to quit. I'm coming out the jacket, cause we're turning up the heat. I wanna see you clapping when you get up out your seat. It's time to make it happen when we hit these streets. I'm coming tonight and I can't be beat. Watch out now. Everybody watch out. Watch out. I'm going out. I'm a man on a mission with no misses, and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. Watch out now. Cause baby, I feel real good, and I wish I would. Watch out now. It's gotta be against the law to look this damn good, baby. Watch out now. Everybody watch out. Watch out now. Everybody watch out. Watch out now. Watch out.仕事が終わり、久しぶりに休みの日以来にちょっと表にご飯食べに行こうかと、しておりまして、今日はですね、大阪からなんとゾノティが、ゾノティが弾丸で遊びに来てくれましたんで、どっかで2人ご飯食べたいなとそう思っております。久しぶり、ほんまに久しぶり。あのね、休みの日に柳さんと行った日以来やから5日ぶりぐらいですね。表自体にまず出ないんですよ。もう一切表に出ないんで、ほんま。で、僕もデブショーでなかなか出る気にならないですよね。一回家にずっとおると。で、横浜のこの商店街ですね。そう、あ、お昼もね、めちゃくちゃ多いんですよ、人。でもこの時間帯全然です。パチンコ屋さんやってるね。もう堂々と、はい、18禁な店が構ってますね。え、モンデミーテ、モンデミーテ。うん、シンデレラグループ。ほら、ここらほら、あ、この辺はもう思いっきりそういう店ですね。大人な店が多いですよ。大人の店がこの辺からがもう伊勢崎町やと思います。ほら、伊勢崎号モールって書いてある。やっぱ人通り少ないですね。こべーと行ったら、本来ならもうちょいおるんでしょうね。ですね。でも
去年から少なかったですよ。ああ、はい、もうこれ伊勢崎町履いてますね。これです、伊勢崎町のね、これです、これ、これが伊勢崎町ブルース。これなんか良さそうな店やね。そうですね、亀屋、雰囲気。これ何屋さんやろ。良さそうですね。居酒屋とか行ってますね。居酒屋寄ります、ここ。はい、はい、やってみましょうか。はい、結局店入りました。はい、こういうラインナップです。珍しく飲みましょう今日は。はい僕も久しぶりに飲みます。はい、乾杯。お疲れ様です。お疲れ様です。水割りあ、どうぞ。これはバンド来たね。どうすか。やばいっすね。素晴らしい。最初の一口は、おお、僕もビールは最初の一口が美味しいですね。量が多いっすわ、これ。すぐ巻かかる。マジで一杯ぐらいしか飲めないですか。いや、これ一杯きついですね、多分。悪酔いせんようにこの街で悪酔いすると自分から飲むっていうのはちょっとびっくりしましたね嬉しかったです。じゃあ今日は、ゾロさんとも夜を楽しんでいきたいと思います。久しぶりに来てくれたんで嬉しかったです。ゾロさんとご飯食べて帰りなんですけど、僕携帯を楽屋に置いていってしまってんで、あの連絡が取れないというか、あの入り口のその暗証番号というか、おしっこしたいし、もしもし、お兄ちゃん、あ、すいません、ごめんなさい、間違えました。生きてる生きてる。電話出てくれ、俺の携帯から。もしもし、俺あの下の番号が分かれへんねん。下の番号分かれへんから誰か迎えに来させて。ありがとうございました。あ、よかった、つながりました。あのね、ごめんなさい、嫁さんにね、ポコチャ配信をね、あの頼んだんですよ。すいませんけど、僕ちょっとゾノさんとご飯行くんで、ポコチャ配信みんなちょっと今日はあんちゃんバージョンでしてもらえるみたいな感じで行って、僕携帯置いていったんですよ。だから携帯に下の例えば番号、暗証番号を書いてたりとかしてるんで、僕頭で覚えてないんですよね。で、それでもインターホン押したけど、インターホン誰も出てこい。それでもって、ゾノさん探したけど、携帯ないからゾノさん携帯借りてかけようもだけど無理で、兄貴の電話番号覚えてなかった。で、公衆電話久々に使いましたね。やばかった。今もうおしっこちびりかけですね。よし、渡る、ごめん、ずっとピンポン鳴らしてんのに、ずっとピンポンピンポン鳴らしてんのに、俺無理やらコンビニまで行ってさ、はい、コンビニまで行って言ったらずーっとなんか警察官おるしさ、あっちになんかずーっと職務質問してんねや。